の後ろをその出口が正面にして入れるという特にメカニズムが好きなんで、ゴミトラックにどうするか、そういう時にですから、その方にこ
本人の職務室日本人は業者人みたいな形に怪しい服を着てたり、みんな泥棒って言います。で、日本人は夫婦が着物を着てたし、その様子を上から人が見てる。あそこ見てもらうと同僚を慰めてたりする。なんか落ち込んでるんですか。全部で2両あるんですけどね、走れないのも含めて相当の数あるんで、ちょっと数えてないですね。そうですね。ただこういうのに今そこにも芦屋のところにまだありますよね。まだあります。便利じゃないんです。ちょっとガストのような相当リペアかけないとダメな。よくありますよね。